お好きな席どうぞ。ここのお店は好きだったんですよね。大好きで閉店したことを聞いて寂しいなと思ってたんですけど、誰かやる人いないかなっていうお話があって、その時になくしたくないなと思ったんですよね。おじいちゃんの時から十何年前の時から、はい、でここなくなったりって寂しかったんで、またやっていただいてすごくありがたいです。当店の駐車場はないんですけど、駅にすぐ近くなんですけど、駅は4時間無料なんです。そういうふうに止めていただけたら。昭和33年に、渡辺さんっていうご夫婦が始められたお店なんですけど、お店閉められて、で誰かやる人いないかなっていうお話あって、やりたいですっていう。春キャベツとかは合わないので、春キャベツじゃないやつを持ってきてもらってますね。ですね、地元のお客さんももちろん多いですけど、徳山町以外のお客さんも結構いらっしゃいます。インスタグラム見てきましたとか、なんかテレビ見ましたとか、平日でもこの1箱ぐらい切りますね。休みの日になると2、3箱。お好み焼きと焼きそばでキャベツの切り方ちょっと違くなりすぎず、大きくならず、ちょうどいいなんか食感に。やり方も全部水入れますね。最初お店始める前に渡辺のご夫婦から教えてもらいました。お米はおにぎりとかランチのご飯とか、そんなにいっぱい出るのもないんですけど、やっぱたまに出るので、ご飯と一緒に食べたいお客様いらっしゃいますね、結構。
もとこのお店にも焼きそばとか買いに来て、ここのお店は好きだったんですよね。大好きで閉店したことを聞いて寂しいなと思ってたんですけど、誰かやる人いないかなっていうお話があって、その時になんかなくしたくないなと思ったんですよね。じゃあ私がやりたいと思って、イカ明太とかそういうなんかチーズを入れたりとか、そういうのを新しく作ります。揚げパンはこのお店が始まってからの新しいメニューなんですけど、私給食の調理員だったんで揚げパン大好きで、揚げたての揚げパンを食べられる場所っていうのがあんまりなくて、揚げたての揚げパン食べてもらいたいなっていうのもあって、給食の揚げパンってきな粉とか砂糖をかけるのが主流で、他の味がなかったのでココアとか抹茶とか新しく入れました。チュロスも新しくメニューに入れて、シナモンとシュガー味で、やっぱり焼きそばの方が一番人気ですね。お好み焼きもすごく今人気ありますけど、思ったよりも大変ですよね。なんか鉄板の前はもう暑いし、渡辺ご夫婦がよく2人でやってこられたなっていうぐらい、なんか尊敬します鉄板の前がすごくもう炎で焼かれて熱いのと、油まみれになるんですよね。分かってはいたんですけど、その自分が思ってるよりも大変な仕事だなっていうのはなんか初めて思いましたね。今年の7月で3周年なんですよ。25、懐かしいって言って嬉しいって声もいただいて、そういうのが励みになります。ちょっと酸味が効いてて、なんかスパイシーなんですよね。なんかあんまり甘みが少ないというか、うちの焼きそば胡椒も結構たっぷり入れてるんで、さらにスパイシーになってます。お子様とか来られると胡椒抜きにしたりとか、対応したりしてます。はい、お名前お願いします。ありがとうございます。
昔からよく来てました。はい、そうですね。前はよく直接食べに来てたんですけど、変わられてからもやっぱり復活されたということで、本当によく来てます。手軽に食べれるっていうところと、あったかいうちに食べたら本当に美味しいし、介護してる母親もいたんですけど、家に持ち帰って食べることも多かったですね。はい。たまに来ます。お味とかいかがですか？美味しいです。なんか焼きそばがすごく美味しくて、で好きなんで。お味いかがでした？すごく美味しいです。昔ながらの引き継いでいただいた方の味出てまして。よく来られてるんですか？月に1回とか、おじいちゃんの時から十何年前の時から、はい、でここなくなったりって寂しかったんで、またやっていただいてすごくありがたいです。値段的なことと、あと一つ一つ作っていただくので、他のところはやっぱり作ってそこに置いとかれますよね。一回一回作っていただくし、やっぱり本当に昔ながらの味を引き継いでいらっしゃるので、脂っこくないですし、家庭的とまた違ってプロの味も入ってますし、本当すごく美味しい。先代の時さんはそのハーフハーフはなかったと思うんですけど、結構工夫しとられて、あと揚げパンとかも新しくて今風にしてらっしゃるから、すごくなんか工夫してられるなと思ってはい。なんかおやつタイムで揚げパン買いに来られたりとか、3時4時でも食べに来られるお客さんいらっしゃいます。難しいですかね。ね、やっぱり揚げたてがなかなか食べられないですよね。お好きな席どうぞ。いらっしゃいませ。
方よりもやっぱりランチタイムの方が多い。夕方は結構お酒飲まれるお客さんいらっしゃったりとか、お好み焼きと焼きそばをつまみにお酒飲まれるみたいな。奥にも席ございます。お好きな席どうぞ。よく来られるんですか？いえ、初めてで、たまに通るんで、ここあるのは知ってたんですけど、今日もたまたまここ通るので、じゃあ行ってみようみたいな感じ。何を注文されたんですか？焼きそばですが濃いめのソースで美味しかったです。そして途中で味変で、このなんかいろいろ煮干し粉をかけたら、また美味しかったです。ありがとうございます。大体目安で、何分ぐらい焼くっていうのを決めてて、やっぱちょっと中までしっかり火通したいんで、目安は15分、15分前後ですね。やっぱ肉とかイカとか入ってるんで、なんかしっかり火を通しつつ、仕上がりが硬くならずにふわふわの状態で仕上がる目安大体15分ぐらいですね。これはちょっとお下がりでいただいた、テーブルと椅子で、基本そんなに変わってないよね。昔はこの道挟んで向かいになんかお店があったらしくって、こっちに移転してって感じ。おじちゃんがメインで焼いとって、忙しい時はおばちゃんがなんかお好み焼き焼いたりとか、なんか手伝ってたみたいな。お待たせしました。お好み焼きのセットです。はい、お好きな席の奥、広い席あります。いいかな。
自分で何かやりたいなと思っていたので、そのタイミングでなんかこういうお話があっていいきっかけにはなってます。大好きなお店をなくしたくないのと続けていきたいっていう気持ちでやってます。昔ながらの本当にシンプルな焼きそばとお好み焼きなんですけど、なるべく変えずにずっと愛されていくようなものを作りたいなと思ってます。